はい、川崎に到着しました。川崎って言っても神奈川県川崎市ではなく川崎町です。昨日お話しした通りですね、この豊前川崎からは国鉄ゆすばる線が乗り入れる予定になっておりまして、ゆすばる線は今度こっちの方か、この豊前川崎のちょっと南の方からぐるっとこの今は家がたくさん並んでいる山を越えて向こうの大東町の方まで行く計画でした。で、実際に路盤とか橋梁が残っているというのを昨日お見せしたかと思います。ここで訂正をさせていただきます。ゆすばる線というのはですね、いくつかの路線の総称みたいなものでして、漆尾線の漆尾駅から神山田、そして豊前川崎を経由して田川線のゆすばる駅までを結ぶ路線の総称でした。動画を撮った時はまだ知識がなくてですね、この豊前川崎とゆすばる駅までの間、ここだけがゆすばる線だと勘違いをしておりまして、そういう体で話をしておりますが、実際には豊前川崎から西、この動画で廃線跡をたどる神山田線もゆすばる線の一部を担う路線とされていました。つまりゆすばる線は筑豊と神田港を短絡する路線の総称だったというわけです。一応ゆすばる線はここが起点ということになっていましたが、でもですね、実際には続きみたいなのがありまして、この本線が右にあって左に行き止まりの線路がありますが、こっちが神山田線が分岐していた跡となっていました。この神山田線もですね、かなり新しい鉄道路線になっていまして、飯塚から始まって、神山田というところまではもう明治時代には線路ができていたんですが、そこから先、昨日説明したように神田港まで乗り入れる線路を作ろうとなった時に、神山田から先に伸ばして豊前川崎までやってきまして、ここからはゆすばる線と名前を変えて、向こうの方からこう山越えをすると、そういう計画で建設が進んでおりました。ゆすばる線は完成しなかったんですが、この山田線は完成していたんですよね。といっても、もう1970年代に入ってからの完成で、その頃には石炭産業はもう下火になっておりましたので、実際に貨物列車が走ることはなかったと。旅客列車が走ってはいたんですが、なんと最末期には1日4往復だけと、もはや何のために鉄道を作ったのかよくわからない路線になっておりました。大行バスはですね、西鉄が運転していたんですが、案の定5年ぐらいで廃止されまして、今では川崎から、正木駅、この区間だけ川崎町のコミュニティバスが一応運転されております。今回もそれに乗って、正木駅と熊ヶ畑駅の間、この熊ヶ畑トンネルを挟む区間ですね、ここは全く大行バスなど走っておりません。つまり徒歩ということです。町の中心としてはもうちょっとこの先、神山田線が日田彦山線とちょうど分かれるあたりに町役場などがありまして、一応町の中心はそっちらしいですね。ただね、この川崎駅の周りも、ここね、イルミネーションが並んでいるんですが、この駅を出て先の方とかにも結構家とかはありますので、そこそこ人は住んでいますね。やっぱり天下の西鉄バスが添田とか、あとは後藤寺方面まで結んでいるみたいです。昨日添田駅前のバス停で時刻表を見せしましたが、多分あれと同じ系統ですね。駅の近くに、一応代行バスといえばいいんでしょうか、コミュニティバスが走っていまして、このコースの読み方が分かりませんが、9時39分のやつになります。本当はね、こっちの紀城荒平コースというやつの方が歩く距離が短いんですが、ちょっと時間が合わないんでね、1時間ぐらい歩かないといけないやつに乗ります。筑豊のあたりを移動して思ったんですけれど、やっぱり高齢者とすれ違う割合が非常に高いですね。農村部並みに高い気がします。マイクロバスでやってきました川崎町のコミュニティバス。コミュニティバスというものに乗るのは今回の旅では初めてではないでしょうか。バスの利用者が極端に少なくなってくると、もう儲けとかは全く出ないし、民間がとてもやることではないので、高齢者など交通弱者の足を守るために自治体が直接行政サービスとして運営していまして、自治体各地の集落に路線網が張り巡らされています。ただ毎日運行というわけにはいかず、曜日を限定して走ることが多いです。なので本当に山奥に住んでいるお年寄りとかになってくると、バスが運転されている曜日にしかスーパーに買い物に行けないと、都会ではちょっと考えられないですが、そういう状態になっているのです。話している間に川崎町の中心部は通り抜けまして、住宅地の真ん中を貫いている結構細い道をバスは通ります。
川崎町意外と家が多くてそこそこ人は住んでいるなという印象を持ちました。川崎町の中心部をぐるっと迂回するようにして通っていた神山田線の廃線跡が再び見えてきました。割と新しい路線はだいたいそういう風に町を迂回して走っています。どうもこの辺りに東川崎駅という駅がもう田んぼのど真ん中にあったそうなんですけれども、もう今では跡形もなくなっていますね。多分田んぼと同化してしまっているんだと思います。なんかこの辺の雰囲気は添田線とちょっと似ていますね。家は結構近くにあるんですけれども、鉄道の使い道があまりにも悪かったので誰も使う人がいなかったと、そういう感じだと思います。廃線跡一部は道路にもなっていて、結構ガードレールが使われています。鉄道時代からの道幅でやっているので、ガードレールがもしないと側溝に落ちてしまうかもしれないと、そういうことでガードレールが付けられているんだと思います。結構廃線跡ではそういうところ多い印象です。病院に立ち寄りました。コミュニティバスあるあるですね。ほとんどの利用者が高齢者なので、高齢者の人がよく通うちょっと大きい病院の中に入っていったりとか、日用品が揃うスーパーの目の前を経由したりとか、高齢者の生活パターンに合わせてダイヤが組まれています。農産物の直売所が見えてきました。ここも結構日用の品が揃うので、高齢者需要が大きいということでしっかり中にバスが入っていくんですが、そのすぐ横にですね、まさき駅跡があります。今でもね、しっかりホームの一部が保存されていまして、記念碑みたいなものになっています。で、この記念碑の裏あたりからですね、神山田線の廃線跡を使ったサイクリングロードがずっと整備されていまして、かなり簡単に廃線跡をたどることができるようになっています。いや、不思議なぐらい人がたくさん乗ってましたね。平日の午前9時台ですよ。なのに10人ぐらい乗っていて、でしかも結構若い人たちなんですよ。何なんですかね。ここから先になんか大きい施設があると思うんですけど、何のために乗っていたのか、まあ、よくわかんないです。まあ、向こうの人からしてもね、こんな田舎のとこでなんか大の大人が降りるなんて、 何のために乗っているのかよくわからないでしょうけれども、ここからですね、神山田線の廃線跡を、ずっと歩いていこうと思います。まあ、途中で廃線跡はトンネルになってしまって歩けないんですが、途中までは行くことができます。向こうにあの木の柵がしているところですね、あれが神山田線の廃線跡になります。結構後の時代になってから作られたので、割と高規格です。あんまり急カーブとかも多くなくて。で、勾配も少ないし、山越えのところもあのトンネルをぶち抜いて建設をされています。本来だったら1時間と6分かけて歩くところを、今回は49分で歩かないといけないんで、ちょっとね、小走りで行かないとまずいですね。途中までは普通の道路でしたが、さっきの道の駅みたいなところからは、こうサイクリングロードになっていますね。こっちの方までと、まあ、どれぐらいの人が使うのかはよく分かりませんが、両脇に木が生えていて、でそんなに荒れたりもしていないのでね、結構歩いていて気持ちがいいですね。道の駅っぽいやつのすぐ真横にあった正木駅が峠越え前の最後の駅でして、ここから先熊ヶ畑トンネルを抜けて次のバスに乗れる熊ヶ畑バス停、その辺りがちょうど、熊ヶ畑駅があったところです。そこまでは全く駅はありません。いや、綺麗な小川が流れていて、いい感じのとこですね。この季節はだいぶ寒いですから、朝もやが出てより幻想的な景色になっています。一応この道の名前は雪舟ロードという名前がついていて、あの画家の雪舟と関係があるのかどうかよく分かりませんが、この先熊ヶ畑トンネルの入り口まで続いています。この道は2007年に完成したそうですが、ところどころでこの木の根っこがアスファルトをデコボコさせていて、自転車で来るとちょっと走りづらいところもところどころあると思います。まあ、ただ大部分はこういう風にして平べったいですね。散歩をしている地元の人とすれ違いましたが、こういう時が一番気まずいですね。向こうからしたら、なんでこんな山奥に大の大人男一人が歩いているんだろうって疑問でしかないでしょうから、こういうところにはなかなか他人というものが来ないので、都会とは違ってね、いきなりそういう人間が現れたらちょっとばかし恐怖を感じるんじゃないかなと思います。うちの親父もね、一時期あの山道を通って車で通勤していたんですが、家に帰ってきてからね、なんか朝通勤するときに人が山道を歩いてたよって話題になったことがあります。それぐらいね、こういう田舎の道を人が歩くって珍しいんですよ。いよいよ熊ヶ畑トンネルの入り口が見えました。前は入れたらしいんですが、残っていたレールが盗まれる事件があってね、
そこからもう入ることはできなくなっています。やっぱり雪舟が立ち寄ったことがあるんでしょうか。明治に掘られたようなトンネルはもっと小さくて、あの高さもこれぐらいしかないことがあるんですが、もう1960年代ですからね、かなり立派なトンネルのように見えます。お、向こう側の口が見えるな。意外とそんなに距離は長くないんですかね。うん、木の枕木が残っていますが、レールはありません。一応サイクリングロードが続いてるから、あの当時は通れたんでしょうね。鉄道はトンネルを使ってなだらかに山を越えますが、僕はそういうわけにもいきません。トンネルが通れたら楽だったんだけど、僕が乗ってきたやつじゃなくてもう一個の系統に乗れば、あのトンネル入り口の300メートル手前ぐらいでバスを降りることができます。いや、工事現場も通過するとき、あの交通整理の方にですね、あのお疲れ様ですって笑いながら声をかけてもらいました。なんとね、こんなところに元 JR 九州バスの廃車が止まってますよ。いやいや、なんでこんなところにいるかな。まだ通ってる車も1台ぐらいしか見ないです。衛星写真だとここに工場があったんだけどな。お、あったあった、工場通過メガソーラーだったか。よしよしよし、ある程度時間通りに来れています。ここで川崎町は終わり、嘉麻市に入りました。福岡県嘉麻市県道67号、あとは下り坂なんでね、ちょっと小走りに歩けば熊ヶ畑バス停までつけて、そこから嘉麻市バス、まあコミュニティバスみたいなやつに乗り換えられます。つくし騎乗方面、昔の標識が立っていますが、確かに分岐になってるな。大型車は通り抜けできないそうです。うわぁ、車線が片側1車線分ぐらいしかねえわ。多分昔の旧道がこの辺から分岐しているんでしょうが、すごいですね。スピードを落とし安全運転、カーブは徐行、出会い頭に注意。本当その通りですわ。うん、昔はこっちの道しかなくて、この立派な県道はできていなかったんでしょうか。やっと峠を下って熊ヶ畑の集落が見えてきました。あ、結構綺麗な棚田がありますね。それでここの左に曲がっていった、このいかにも直線的な道、違う、その奥だ。レールあるわ。なんと廃止から30年ぐらい経ちましたが、この踏切の部分を除いてレールが、いや残ってる。おーすげえ。あっちがあのさっき来た熊ヶ畑トンネルの裏側ですね。ひょっとしたらこの峠内にトンネルが何本かあったのかもしれませんが、いやすごいですね。まだ残ってるんだな。奥の方からかろうじて光が差しています。いや素晴らしい。これね、実際に列車が通っていたら結構なスピードを出して行けてたと思うんですが、こっち側にもレールが残っています。どうもね、この辺であの廃線跡の線路を使ってトロッコが運転されていると、そういう話を聞いております。脱線防止用のレールも残っていますね。25分ぐらいかけて峠越えをしましたが、すれ違ったのは車7台と自転車1台。自転車の方はあのプロの方が乗るようなあの立派な、なんていうのかな、ツーリング用のやつって言い方でいいんでしょうか。車でもそれだけしか通らない区間に代行バスを残してもしょうがないですね。能型電気市区長って書いてある、うん、もうバス停の近くまでやってきましたがね、もう地域のお年寄りが3人ぐらい並んでたので気まずいので、直前まで近づかないようにしようと思います。意外とねバスの本数はありまして、1日8往復ぐらいあるんじゃないかな。
多摩市バスのバスがやってきました。一応市バスという名前ですが、多分ねコミュニティバスの一種だと思います。このバスにはちゃんと降車ボタンがありました。言い忘れていましたが、さっきの川崎町のあのコミュニティバスはね降車ボタンがないんですよ。なので事前に降りるバス停をあの運転手さんに口頭で伝えておく必要があります。都会ではなかなかできない経験です。熊ヶ畑のバス停を出て割とすぐにですね、上山田線の築堤の跡と並走します。信号機も残っていますよ。熊ヶ畑駅の出発信号機でしょうか。多分さっき見えたね階段みたいなやつが熊ヶ畑駅への入り口だったと思います。この辺は時代が後になって作られたこともあって規格が非常に良くて、できる限り道路との平面交差、つまり踏切をできるだけ設けないように作られています。こことかもそうですね、道路の上を乗り越えています。公道と交差しないからこそトロッコみたいなものを走らせられるわけです。さっきバス停で並んでいた80代ぐらいのおじいさんとちょっとだけ話ができたんですが、まだ現役世代、働いていた時は熊ヶ畑の家から山田まで出る時ほとんどこの鉄道は使わなかったそうです。ただですね、大雪でたびたびこの今走っている道路が通行止めになった時があったそうでして、その時だけは職場に向かうために国鉄を使ったことがあると。逆にそういう大雪が降った時に 2,3 回国鉄を使ったぐらいで、それ以外はほぼ使わなかったと、そうおっしゃっていました。まあ、沿線の人ですらそうですし、あとさっきの峠越えの区間で自家用車がほとんど来なかったというのも考えると、遠距離の需要というのはほとんどなかったと思います。まあ、1日4往復なのも納得ですし、よく1980年代まで廃止されなかったなと、そう思えてきました。上山田の駅が近づいてきて、さっきの廃線跡と合流、廃線跡を活用した道路の上を走ります。この辺り合併して釜市になる前は山田市という単独の市でして、その中心がだいたいこの辺り上山田駅周辺でした。駅の跡地には釜市の図書館が建てられていて、うまく活用されています。結構立派な建物でしたね。この上山田からは人口も一気に増えるので、1982年時点で飯塚新飯塚方面へは実質上り16本下り15本と、ローカル線の割には結構本数が多く設定されていました。一時期は第三セクターとして鉄道を残す案もあったそうです。ただ石炭産業が廃れてからは山田市は人口が減少の一途をたどっておりまして、まあ、将来的なことも考えて結局鉄道は残さないと、そういう判断になったんだと思います。旧山田市は最盛期には人口4万人を数えたんですが、合併で釜市になる直前の時点で1万5000人しかいなくなっていてですね、九州で最も人口の少ない市だったそうです。さて今乗っている系統はかつての上山田線に一番近いルートで走っています。上山田の次は下山田駅、今では駅の後は団地が造成されていまして、駅の面影はほとんどありません。まあ、道路と駐車場の間に若干ですが広いスペースがあって、かろうじて駅だった面影を残しています。この上山田下山田で山田市街地だったところは終わりまして、ちょっとした峠越えがあります。市境こそ越えませんけれども、峠のてっぺん付近はですねほとんど民家がないようなところになっています。その峠の頂上付近の衛星画像を出していますが、この親指で辿っているところ、実はですねまた別の路線がここから分岐をしておりました。このシリーズでもう何度も取り上げているユスバル線の一部を担っていた漆尾線の分岐点です。炭鉱だったところがもう巨大なメガソーラーになって、かろうじてレンガ造りの遺構が残っていますが、どうもこの辺りが漆尾線と上山田線を分岐させるための加歩信号場というところだったそうです。普通こういう路線が分岐するとこは駅になっていますが、もうほとんど人が住んでいないので信号を取り扱うだけの信号場として設置されていました。ちょうどどっかこの辺ですね、この辺りから画面の奥の方に向かって線路が伸びていました。ユスバル線計画の一部として開業したので、さっき山道を通ってきた熊ヶ畑のあたりと同じ日に開業したそうです。もう獣道みたいになっていて、とてもバスは走れそうにありませんが、ちょっと迂回して人口の多いところを通ってちゃんとバスはつながっています。なんか道の駅みたいなところにやってきました。どうもですね市バスのターミナルみたいなところになっているようでして、市バス同士や西鉄バスとの乗り換えができるようになっています。ここは開業したのが2019年と割と最近でして、飯塚市内で部活や塾に行っていた学生さんたちがここまでバスで来て、親御さんたちが車で迎えに来ると、そういう送迎がしやすい場所を作る、そういう目的もあったようです。まさに地方の駅ロータリーのバス版みたいな感じですね。かつての山田市の領域を抜けて旧碓井町の領域に入っています。役場の支所があったりとか道の駅があったりとかと、重要な施設がいろいろとありました。なんか住宅地と商店街の中間みたいな感じの景色でして、割と密集して建物が並んでいる感じがします。うわ、西鉄のバスでもだいぶ年季が入っていますね。
この系統は結構忠実に神山田線の廃線跡に沿って走るんですが、末端のあたりだけは違っていて、神山田線が通じていた飯塚駅ではなくて、より博多に近い京成駅に通じています。残念ながら飯塚には行けません。バスの中超暑かったですね。多分エアコンは効いて、まあそれは冬だから効かせないでしょうけれども、かなり暑かったです。まあ、とはいえ400円かけて40分ぐらいで移動することができました。本線の飯塚駅から山田線は分岐しておりまして、ただ博多にできるだけ早く行けるようにということで、あのバスは京成駅行きになっていたんだと思います。今降りたのが吉熊保育所というところなんですが、ここから先もまた代替バスがない区間になってしまいました。この先の筑豊本線飯塚駅からはですね、もう近年は福北豊か線という愛称が付けられて、まあ、どんなに間が空いても30分に1本は電車が運転されているんで、そんなに急ぐ必要はありません。いや、ゆっくり旅をできるっていうのが幸せに感じてきますね。この神山田線も昔は、神山田とかね、沿線に炭鉱がありましたので、その石炭を、鉄道を使って飯塚から直方へ運んで、そこから全国各地へ発送していたと。まあ、この辺の鉄道はそういうのがほとんどですね。廃線跡のすぐ横、大きい公園かなと思ったらゴルフ場になってますよ。ひょっとしたらこういうところももともと炭鉱だったのを開発したのかもしれませんね。この区間が建設されたのも1895年と、かなり昔からあった路線ですね。さっきのバスで通った薄井のあたりと飯塚の間はちょっとしたこういう峠越えみたいになっておりまして、途中4キロぐらい駅は設けられていませんでした。時間もあることだし、ちょうどカホラーメンっていうのがあるな。せっかくだから食べていきましょうか。いや、美味しかったですね。最近ね、もうずっとコンビニとかで弁当買ったりパン買ったりしていたので、野菜らしい野菜をほとんど食べてなかったんですよ。野菜のシャキシャキした感じと、かぼちゃとかのね、身が詰まっているのがすごい染みましたね。残った汁に最後ご飯をかけてもらえるので、それを締めにできてね、まあ、ご飯がいい口直しになりましたよ。僕が開店してから一番のお客さんだったみたいなんですが、その後で続々と入店されてきましたね。でも他の人は野菜ラーメンじゃなくて普通の豚骨ラーメンとかを頼んでいました。さっきの熊ヶ岳トンネルの区間とは打って変わって、ここは非常に交通量が多いです。工場が多いのか、トラックなどが通る割合が高いですね。ところどころ集落はあるところなんですけれども、それでもバス廃止になっちゃうんですね。ひょっとしたらデマンドタクシーとかは残っているかもしれません。もう鉄道も赤字でダメ、代行バスも赤字すぎてダメとなった場合に、もう最後の手段として残っているのが自治体が運営するデマンドタクシーでして、まあ、デマンドバスということもあります。まあ、簡単に言うと運転する時刻があらかじめ決められていて、ルートも決まっているタクシーですね。ただ普通のバスとは違って、利用するためには事前に予約をしておく必要があります。もうそこまで来てしまうとほぼほぼ住民専用のようになってしまうので、まあ、僕たちみたいな部外者にはとてもハードルが高い交通手段になってきます。向こうに何やら茶色い物体が見えてきました。あれは何ですかね。鉄道はこっちが廃線だったので鉄道ではないですが、こう道路脇を見るとこれ石炭じゃないですかね。なんか平然と落ちていましたが、 Google マップの説明によると、三菱工業の飯塚炭鉱の巻き上げ機っていうのがあったんですが、それの台座の跡だそうです。おー、立派ですね。結構しっかり残ってます。レンガ造りなので炭鉱の中でも割と歴史が古いんじゃないでしょうか。台座はもう一個あります。もともとはこんな形をしておりまして、上に巻き上げ機が入っていて、こう車高から物を引き上げたりするときに使われました。ちゃんと横に神山田線が通っていますが、これは全然動力も何もないのに動いていますね。通常ですね、炭鉱には車高が2つ作られまして、それで台座も2つ残っているみたいです。片方は取れた石炭を引き上げたりするのに使って、もう一方は、ガスの排気、それと、人間の、労働者の移動などに使われていたそうですね。それで2つあると。
コンクリート製のものだと、戦後がほとんどなんですが、戦前のものはこういうレンガ造りで作られていたみたいです。静かな住宅地の中に突然現れてね、全然知らないで通った人は結構びっくりするんじゃないでしょうか。飯塚市内に入ってからはもうだいぶ家が立ち並ぶようになってきました。まあ、この辺からバスの運転も復活しております。さすがにね、昨日今日と歩き続けてだいぶ足が重くなってきました。ちょっと明日の撮影の都合で今日の夜寝れないんですよ。もうバスに乗っちゃってもいいですかね。向こうにバス停はあるんですが、逆方向の僕が今歩いている方向にはアートはあるけど停留所のあれがないんですよ。多分これ一方向のみの運転だな。いやマジか。あ、でもよく考えたらこの後で平常駅の跡がありますので、まだ乗る必要はありません。おお、プラットフォームの跡だ。おそらく建設当時は行き違いができていて、多分このプラットフォームの向かい側にもですね、あの線路があったと思うんですが、廃止時にはこっちの方に線路があるだけで、プラットフォーム一面線路一線の駅だったみたいです。ちゃんと書いてありますね、旧神山田線平常駅跡と。廃線日1998年9月1日ってあるけど、88年の間違いじゃないのかな。そうですね、今確認したら88年でした。まあそういうこともあります。待合室と駅名表は保存されていますね。多分待合室も当時のまんまだったんでしょうね。福岡県加保郡、まだ飯塚市じゃなかったのか。こっちの方も98年になってるわ。なんか柱の跡が立ってるな。昔はこう雨をしのげる屋根でもついていたんでしょうか。どうもですね、この駅の真ん前の高台になっているところ、ここも昔は炭鉱だったようでして、こっちのちょっとこんもりしている山がありますが、これがいわゆるボタ山ですね。炭鉱を掘削している際に石炭と一緒に出てきたいらないカスをこうやって山に積み上げたんですが、どうもこれがそのボタ山だそうです。筑豊本線と合流するちょっと手前のところに平常駅がありました。1980年代当時は向こうも電化されていなかったんですが、今はねしっかり電車が通って福北豊か線っていう愛称もつけられて、日中であっても30分おきぐらい電車が走っております。廃線跡を活用した道路の方はこちらの筑豊本線の踏切をまたいでいきますが、線路はですねこのままずっと直進しておりまして、飯塚駅までしばらくの間筑豊本線と並行します。今もう駐車場と夜分になってますね。でこっちが筑豊本線と、あ、そうか、この区間って筑豊本線単線なんですか。あ、そうですか。あ、筑豊本線はですねこの神山田線が合流する飯塚よりも北側、能形若松方面は副線なんですよ。で逆に福岡市の方に近づいてくる飯塚より南側の京線とか、京線から吉塚までの笹栗線、ここは単線なんですよね。絶対逆の方が電車とか運転しやすいだろうと思いますが、石炭列車が運転されていた当時は全然考え方が逆で、飯塚より北側は石炭列車の本数が多いから副線にするけど、こっちの南側は当時はまだ笹栗線が京線までできていなかったので輸送量も少なかったと。なので春田までは単線だったわけです。最後の徒歩15分ぐらいの区間はバスで行こうと思ったんですけど、時刻表を見ても1時間半に1本ぐらいしか運転がないですね。もともとはこの飯塚が飯塚市の中心だったわけですが、あの1960何年かにですね市役所が新飯塚の駅前の方に移されてしまって、それ以降は新飯塚駅前の方が栄えているそうです。見た感じ市の名前を冠した駅前とはあんま思えないですもんね。すごい昔ながらの商店街って感じの道がありますが、まあ、今昼の時間だからかもしれないですが、全部シャッターが降りています。もう駅もこんな感じです。なんか南宮崎駅と色使いが全く一緒なんだよな。昭和45年に新築しているので、やっぱり南宮崎と同じぐらいですね。緑の窓口も時間限定、朝と夕方だけですね。結構広大な敷地になっています。今は駅舎に面して線路が1本で、もう一つ島式ホームに線路が2本と、向こうの駐車場の方も全部あれでしょうね、線路だったんでしょうね。